リンゴルフの視聴者の皆さん、こんにちは。10月23日にリンゴルフのプロアマを開催します。私たちとぜひ一緒にゴルフをしましょう。10月23日お会いできるのを楽しみにしています。詳細は概要欄をご確認ください。そしてゴルフパフォーマンス、はい、秋葉原店の淀田さんです。よろしくお願いします。前回なんですけど、前回はあのパッドビューとか、このあれね、下に映るやつとか、あのキャプトっていった、まあ、パターの新しい設備をちょっと利用して2人に体験してもらったんですけど、今回もあの柳田さんにちょっと手伝ってもらいながら、今度はもう具体的なパターのレッスンをいよいよしていこうかなと。そんな感じで、もうちょいよろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。お願いします。ではまずはそのパターの方向性っていうところをちょっとレッスンしていきたいなと思ってます。はい、足がすごい方向性意見しはよったよ聞いてる、真面目に聞いてる、真面目な顔です。ちなみになんですけど、はい、その前回いろいろこの機材を説明して、はい、いただいたじゃないですか、はい、その方向性っていうところにこうフォーカスを当てた何か、何でしょう、あります？そうですね、やっぱりフェースの面ですよね。ですね、はい、アドレスの時にどこを向いているのか、はい、実際に上げてきてなんですね、で打つ時にどこを向いているのかで、はいはいはい、転がる最初の出だしが変わってくる。あとは傾斜をどれだけ決めるかとかも、はいはいはい、実際にこのフックラインとかスライサーに体験していただければどれだけ曲がるかっていう、それも方向性に関わってくるかなっていう。でそれを測定できるかモードみたいなのもちろんあります。あ、じゃあちょっとそれを利用させてもらって、それでこう数字見ながらレッスンさせてもらえたらなと思うんで、ちょっとこうよろしくお願いします。はい、お願いします。お願いします。お願いします。よし、もう両脇にもう先生と言われます。じゃあそれは電気消した方がいいのか。そうです、消して立ってもらって、はい、手ボールを置いてもらいます。ただあのカップまで、はい、まあ、ちょっと傾斜はあるんですけど、まっすぐだと思って、はい、フェースをまっすぐ構えてみてください。失礼します。いい構えですね。まっすぐ構えました。はい、じゃあそこ止まっててください。今からレーザーってものを使ってフェースがどこを向いてるのかちょっと確認しています。うわ、まっすぐですね。おー、向いてる方向完璧じゃん。で、このアドレスの構えと実際に当たる瞬間にどこを向いてるのかっていうのを数値化して測れる機械もあるので、そういったもので方向性を確認していく。すごい、おもろ、完璧です。すごいですね、一発で。ありがとうございます、はい、ちょっとショートのライン、短いラインもやってみましょうか。どうさらおもろ。スライスするんですけど、まっすぐ構えちゃっていいです。はい、まあ、少しカップの左側ですけど、ほとんど合ってます、方向性は。短い距離でも方向性を合わせる。いい、まっすぐ構えられる。素晴らしいです。結構やっぱりずれますよ。そうなんですか。はい、逆に長い距離で合ってて短い距離で合わない人っているんですか。そんな人いるんですか。たまにいらっしゃいますけど、長い距離の方がやっぱりずれやすい。そうですよね。あとはまあ傾斜してたりすると、まっすぐ構えられないとか、そういう場合もあります。見えし、そっちの左角からさ、ここの手前のカップ、うん、構えてほしい。こうですか。そう、これも実際にこれってフックラインと最後スネークなんで、スライスラインどっちも入ってるんですよ。なんでここの距離絶対打つときにまっすぐ構えてみたいんですよ。そう、最初はちょっとこう山になってるんでフックするんですけど、うん、最後はスライスするっていうスネークライン、ヘビのような。へー、それってまっすぐ構えるんですか。まっすぐ構えなきゃいけないです。知らなかった。うねうねしてるときはもうどうしたらいいのか分からず、この傾斜の量によって多少は右向いたり左向いたりするんですけど、ちょっと一回そしたらまっすぐ構えましょう。はい、今カップに対してまっすぐ、はい、はい、じゃあ、ね、うん、ちょっと左ですね、うん、今ロングパッドにすると、はい、少し左向きやすい。で、これが、まあ、
実際に打つときに本当にじゃあ右向いてるのかそのまままっすぐ浮いてるのかっていうのを確認するっていうのがレッスン一つ目です。へえ、はい、いやでもね、方向こそさないからとりあえず構えは大丈夫なんじゃないかなっていう、うん、構えはそうですね、これは本当に基礎的なところ、ね、最初にどこ向いてるのかなんで、まあ、構えが OK であれば次のステップ次は動作、はい、パターンで動くじゃん、このまま構えてもらうわけじゃないから、はい、ちょっとそこを測定できるものがあればちょっとやなさんがいらっしゃいなと思うので、わかりました、よろしくお願いします。はい、お願いします。ちょっと用意します。お願いします。そしたら実際にパッティングをしてもらいます。はい、特に何も意識せずいいですか。はい、じゃあここから打ってしまって、はい、一番多くの、はい、壁に当たっちゃうぐらい強く、はい、あのマジで壁に当てるからすごく言わないもんよくわかってますよくわかってますそうなんですよ、私そういうの当てちゃうんですよちょっと登ってるんで、はい、気持ち強くて見て、おーし、ナイスナイス、ちょっと見たい。今のもやっぱりあのボールまっすぐ転がったじゃないですか、はい、距離だけだったんですけどフェイスはまっすぐ見てますね。で、Q がやっぱりダウンしてしまう。プラス7ダウンしてるんですけど、これ数字的には結構大きいです。構えの時はまっすぐできてても、打つ時に Q がダウンしてるよっていう数字だ。あとはアウトイン入ってきてるんで、持ち球はフェードです。そうですね。スライス。ああ、そうですね。スライスの方とかはこういう記号。逆に左に行っちゃう方はインサイドアウトって数字が出てきて。アウトサイドインとライブ直したいね。ちょっと構えで直していきたい。はい、この構えでアウトサイドインだとどっち側に出るとかそういう傾向ってあるんですか。もうパターンだと左に行くから。じゃあみえちゃんまっすぐ構えられてるけど結局それでミスは左にもしかしたら行っちゃう可能性もある。どっちも構えでそうなっちゃってるって感じかな。だから握り方とかでちょっとヒールアップしやすい、でアウトサイドインに引っ張りやすいみたいな構えになっちゃってるから、アドレスを直したらどっちもちょっと良くなるかなっていう予想、うん、またアドレスだけでの予想ね芯外しやすいですよね。あとはやっぱダフりやすいですよね。どっちか平行じゃなくてこうで、こうなって、そうですね、結局傾斜があるからあったりすると、最初ダフっちゃったのも、はい、キューバダウンしてるから多分キューバになってるんですよ先が。最初ダメだってもう言われたら周りに使われるか。あ、ちょっと触っちゃう。そうですね、向けいいですか。結構強く打っちゃっていいですよ。手前でなんか打ちたんですよ要はダフったってやつそうそうそうパターンでダフ、もう一回向けお願いします。論外でパターンナイスです。皆さんナイスです。全部パターンしたい。そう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 。じゃあもうじゃあちょっとお願いします。お願いします。まずグリップの握り方は別にいいんだけど、こっから向きが手と手のひらこうやって合わせた状態でこう握っちゃってるじゃない、うん、はいはい。これを、下から下からにしてもらいたい。そうで4本のこの指の爪をどっちも見せるように握ってもらいたい。え、これで合ってますよ。こういう感じ。そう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 。ちょっと極端だけどね、これ。そう。意味わかる。ちょっと下から握ってあげる、上からこうやってちょっと握りすぎちゃうから、やっぱどうしても、はい、上から入るからヒールもアップしやすくなるのね。ヒールアップ、ごめん、ヒールってこっちがアップしやすくなると手に力が入りやすくなるから、はい、アウトサイドにやっぱ引っ張りやすくなっちゃう。はい、そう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 、ちょっとだけ気持ちいい。なんかこのグリップのさ、この角を振るんじゃない、はい、これとかよく分かるの、こっちひょ、はい、ちょっとね握り方を覚えるまで、この右のこの角に右の親指を乗せてあげる、この角に、はい、そうそうそう、で左の角に左の親指を乗せてあげると、そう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 、そうするとさ、この肘のところも力が入りにくくなるの分かる。さっきこうなってるから、はい、力入りすぎちゃって、そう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 ですね、今入れないです。そうそうそう、と重さ感じるから、重さ使った状態で振れるから、まあ、ちょっと時間にやるけど距離感とかの方にもちょっとつながってくる部分がある。うーん、で右手こうやって上から握らなくなるから外からも入りにくくなる。
極端にこう下から握ったら、どっちかというとインサイドから入れやすくなってくるのが分かる感覚があります。はい、そうそうそう。だからさっきのヤナさんが言ったそのアウトサイドに入っちゃってるよとか、あとヒールアップとかツーダウンしてるよ、先っちょがこう下がっちゃってるよとかっていうのも下から握るとちょっと手元を落としやすくなるから、構えとしてはさっきのずれてるところがこれで治るって感じ。そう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 。パターと普通のドライバーとかアイアンとかと右肩違うんじゃない？違う。打つときに、ね、こうなってる。ああ、なるほどね。構えはあれだけ打つときにこうなってる。そうそう。それさっき教えてもらった握り方に、からこういく握り方に変えると、そこが治るんだ。そう。治りやすい。なんかブレる気があんましないですね。しない。はい、こっちの方が遊びが少ない気がします。振り上げた時のほら強いですけど、なんていうんですか、そう、いいじゃん。ちょっとそれで測定してもらおう。うん、じゃあちょっとお願いします。はい、よろしくお願いします。実際に分かれてください。はい、緑色になったらっていうことです。はい、すごいですね。すごいって軌道がまずこんな感じです。ほら、すごい。で、ライがまだ当たるんですけど7から3に変わりました。半分ぐらい。すごくない？で、変わらずフェイスとかシャフト全部緑ですね、打ち出しも。なんでここのライと、軌道のところがだいぶ良くなったよ。グリップ変えただけですね。へー、素晴らしいです。いっぱいね、どっちも。森ちゃんがめっちゃドヤ顔なんよ。あの、みゆちゃんができたらすごいのせい、私すごくねって顔してた。すごいですよ。1個変えただけで2個変わったんですよ。まあ、そうだから、待って、水平でもできてるってことですよね、今。これラインはさっきのこの角度がちょっと和らいで、まだちょっと下がっちゃってるけどねっていう、ただ半分の角度になったよっていう。なるほど。7度から3度まで。0度になったらすごいですね。よかった。素晴らしいです。ってことはあれですよね、あの構えよし、ストロークよしってところまで行った。うん、でもあれですよね、むちゃん、これまっすぐなんで。まっすぐなんでないじゃないですか、グリーン。まあ、確かに。やっぱそこを攻略してこそ方向性だと思うんで。確かに。ちょっとせっかくね、このいろいろ出るじゃないですか、パッドビューで。はい。まずそしたらフックラインを見てもらいたいんですけど、はいはい、向こう側に立って。これこれついこれそっちだったら、右を狙います。何個分このカップ？3個分ぐらい。3個1個、2個、3個、この辺。いや、皆さん2個です。2個、この辺。はい、イミエシュのイメージ。うんうんうん。あ、これね。そうですね。あ、全然違うってことか。実際のフェイスの面はもう2つですね、カップ2つなんで。はい、これだけ曲がっていくよ。今ちょうど真ん中だったんで、もう少し右を狙って。へー、本番はそういうことね。こう曲がるこっちのラインで、このラインのイメージつくからね。そうですね。こっちに対してまっすぐ、さっき俺まっすぐ打ててたからさ。はい、あとは本当ここのまっすぐ打てるかな。そうですね。あとはこの傾斜でそっちをまっすぐと見えるのは難しいですね。そう、これが難しいよ、傾斜って。こうやってはっきりさせるのは大事かもしれないです。今どれぐらい切れるのって質問した時に、カップの右って最初言ったじゃないですか。カップ何個って言った時に、うーんって考えるってことは、カップ2個右なんてもう構えた時点で分かってないね、自分の中で。だから毎回ラウンドで自分はカップ2個なんで、別にそれが今こうやってずれちゃってこっちに外しちゃってもいいんだけど、それとこのぐらいの傾斜の時は私はカップ2個の時は違うんだっていうのがまた次回につながる。
それはアバウトに右か左かってだけでこうぼやっとしちゃうとこのズレがいつまでも埋まんないよっていうのは伝えたいかなって。うんうんうん、ありますか？でも分かります。ちゃんと右カップ2個分なら2個分で打ってダメなら そこを基準に修正するんですね。そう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 、こうやってしっかり自分でカップ2個なら2個ですよ、4つなら4つで決めてちゃんとそこに対してまっすぐ打つっていう練習をした方がいいかもしれない。あとは実際に打った球をトラッキングしてくれる機能もあるので一回打ってみてください。そちらからこちらに。はい。確か、はい、さっきアナさん言ったんですよ、スネークだって。はい。もうなんでまっすぐ構えればいいんです。いいです。知ってる。覚えてた。はい。絶対忘れてるんですよ。ねえ。これだと多分こっち抜けちゃうんですよ。傾斜がちょっと違くて、本当まっすぐ狙うぐらいでもいいかな。あとはまあ向こうからやったんで違うんですよ。この辺だったかな。うん。これでカップ狙っていただくと、本当微妙な差なんですね。そうなんですよ。変わる。これでもこのライン通り、ちょっと一回ライン通りに打ってみてください。あの細い方ですね。そう細い方。ちょっとさ、パターン握り。ありがとうございました。ありがとうございました。レーザーとかすごかったね。すごかったね。ていうか合ってたのがすごかったけどね。確かに。左右手はこう勝ち。まあでも握り方変えていろいろ変わったのが何よりもすごかったですね。いやすごい、なんか森先生のはもう結局アドレスでいろいろ全部やってくれるんで楽ですね。本当にあの構えた時だけあのいろいろあれやこれや考えればいいだけなんで、それで修正してくれるのがもうありがたいパターンで。なるほど、ありがとうございます。ほんとグリップだけが気をつけてもらえばいいかなとは思います。まあちゃんとまっすぐを構えられてるんで、はい、あとはほら矢田さんが言った通りその動作してる時にずれるっていうのが、まあ、みゆちゃんの特徴だから、やっぱ動作って結構グリップが影響しやすい、はい、あ、じゃあグリップが動作に影響しやすいから、うん、ちょっとそこは特に気をつけてもらいたいかなと思います。はいはい、わかりました。じゃあ、 次もあのこのはい、レッスンがありまして、はい、じゃあ次は何をやるんでしょうか。次は距離感です。あー距離感ね。まっすぐ向けててもさ、超短かったら入んないわけだし、そこの距離感を確かにやっていきたいなと思うんで、ぜひご協力よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、お疲れ様でした。ありがとうございます。ありがとうございました。バイバーイ。バイバーイ。